はい、皆さんこんにちは、ワンダイレグルフィッシュです。では今回はポケット戦国続きをプレイしていきましょう。で、秀吉軍なんですが、まずは、佐渡銀山羽持城、ここを取って金に潤いを与えたいということで、羽持城を包囲中です。まあ、利家はじめ、筒井家等々を絡めて、38部隊、3万8000の部隊で、今攻撃中です。で、あと犀賀と諸畑、この両城はですね、三好あるいはその三好に先導された一騎衆が攻撃を加えているという状態です。なのでまずはこの諸畑城をね、救援しに行きましょう。で、池田からの飛車、金2000くれてやろう。ここはまあ一騎手相手なんで自動で解放しましょう。諸畑城はで、徴兵をして、で、犀賀はね、間に合わなかったですよね、今見てもらった通り。なのでまずは洲本城を攻略しに行きます。で、洲本城で三好軍と激突できる。根殺しが包囲、いや、ほんとさ、こいつら何なんだよ。ここは力攻めに変えて一気に終わらせる。で、もう荒れ果てたので今日から建設をさせに行こう。ほんとやってくれたよな。まずは港を建てられるところは、ね、ひたすら港を建てて金の入りを多くしていきましょう。さあ、こんなところかな。諸畑城じゃない、小水城ですね、ごめんなさい、ちょっとずっと間違えて諸畑って言ってしまっていましたが、小水城でした。小水城にも建てられるね。違う、小水城もう今建ててるんで、このままでいいですよ。問題は寺だよね。寺を建てておく必要があるところは、もう寺を建ててしっかり民衆をアップさせておこう。あと北陸方面ですね、今戦闘中の北陸方面、ここもまあしっかり穴を開けないようにしておかなきゃいけないので、穴を塞ぎに行きましょう。高梨城が今一騎勢に占拠されているというわけだな。で、秀長軍がここにいると。春日山では奉行所を建てておいて、で、あとちょっと武将がちりぢりになってそうなので、この春日山に武将をあと2人呼び寄せましょう。成政が琵琶島城へ帰還中でしょう。他は秀政、まあこの辺りはいいよね。海津城に善助がいると。これ軍艦で置いただけの話なので、
三輪島城に秀吉が入っていますと。で、善助が海津城に入っている。そうすると武将はこの春日山にもう一人誰かいるはずだよね。誰が配属してたんだろう。ちょっと確認しましょう。すぐね、最近記憶が落ちてきてしまって。琵琶島に帰還中のこの成政を秀長の配下につけるっていうのが一番いいかな。そうですね、そうしましょう。はい、じゃあ時間を進めます。ここも自動で終わらせましょう。三好正康、三好三人衆の一人。他の三人衆は松永久通とともに足利義時の御所を襲撃殺害、斬首。正勝、斬首。安永、斬首。これで三好家は滅んだね、ほぼほぼ。三好もおとなしくね、こちらに従ってればこんな末路にはならなかったと思うんですけど。さあ、さらに根室寺へ向かって出撃して終わらせにかかりましょう。斬首。氏輝はさ、今までほとんど進行がなかったのに。さあ、そしたら青木隊、これ1万の軍勢なんで、これをどこに向かわせるかだな。四国の平定軍ではあるものの、ちょっとまだ危険はあるんで大阪城に入れておきましょう。で、京都にいる政治を司る人たちには、まずは何はともあれ寺を建てていきたいなというところだけど、どうだろう。洲本城に寺を建てておけばいいかな。これで一段落したかな。エケだな、暗黒寺エケ。何、毛利がいつの間に、毛利との同盟が破棄されている。いやー、そりゃないわ毛利さん。毛利との同盟は急いで修復しないと。上杉と毛利と両方と一気に戦うのは辛すぎる。早速神前の大使を毛利に送りましょう。ここは秀次行かせます。1万持ってきゃ受け取んだろう。で、続けてすぐに同盟を結びにかかります。毛利との同盟は生命線なので。資金援助ですね。スネちゃんのところに金を提供します。で、外交情報、他大丈夫だよね。池田、長宗我部、細川、前田、筒井、
浮田、ここまで100超えていて、2は河野もまあほぼ90以上というところなので、毛利だけもう一度同盟を結び直しに行けば安泰かな。いや、成政はもう帰ってきてるな。やっぱり武将の数がちょっとどっかがおかしい。確認しよう。大阪琵琶島に入ってるのはいいでしょ。羽持城に、そうか、前の長安が羽持城にいるんだな。まあ、せっかく長安が羽持城にいるんで、羽持城で建設して、もちろん金山だ。いや、武将が足りない。本当に武将が足りない。ま、いずれにしても春日山に武将を置いておく必要はないので、秀長軍8000、これを一旦ここ高梨城に入って、高梨城から一度上杉の最後の信濃の拠点を確認しましょう。くの一に新しい服を与えるぞ。セクシーな服にしてほしいよな、どうせだったら。河野家に金2000進呈しましょう。よし、秀次に1万持たせたことによって、同盟を結ぶ下地は整ったので、早速ここは同盟を結びに行きましょう。まあ、ここは一門主の青木に行かせればいいでしょう。港と採掘場あればあるだけありがたい。金のなる木なんで。で、城取ったので、当家と同盟を結んでいただけないか。もちろん結びます。これで金1万が節約できた。ん？敵軍団影勝軍との決戦だな。これ勝利できたらさらに、北進できるね。影勝軍に大ダメージを与えられれば。まあ、ただ上杉軍も強力なので油断めされるなというところかな。鉄砲隊成政だけだけだな。騎馬隊を多めに配置してるな。であればちょっとうまく運用していきましょう。清正の騎馬突撃はありっちゃありだよな。敵に鉄砲隊はいない。いないので、成政の鉄砲隊をうまく活用しましょう。うわ、かわしきれなかった。かわしきれなかったよ。ここもかわしきれてない。やられてるな。
やー、際どついてやっぱり先手必勝だな。挽回していきましょう。やりぶすまで秀吉自ら前へ前へと出る。秀吉のやりぶすまが決まっているうちは大丈夫。秀成もやりぶすまで敵の騎馬隊を押し返しましょう。で、成政は三打打ち。清正がいて、正則は一度下げよう。義継も槍ぶすまで敵を防ぎにかかります。ヤリブスマ間に合わないね。ヤリブスマ秀成が粉砕される。こらえた。ここはじゃあコブを一回使っておきましょう。やられるね。いやー、斉藤智信強い。敵兵18、軍事71、武勇に優れ越後の鎮堂。強い、これ強い。清正が粉砕された。長政も粉砕された。鉄砲を打ちかけられるように、少しばかり成政の陣を変えましょう。うわ、ここで正則もやられたか。ここは守りで敵を引きつけつつ、成政の鉄砲正射でしのぎましょう。いや、マジでいい勝負になっちゃってるからな。いやー、まずい、押されかけてる。なんとか成政の鉄砲隊でしのぐしかない。ここはで秀吉もピンチなので、ちょっと兵を前に出しましょう。で、三段打ち。成政も危ない。ちょっと成政の救援に急いで向かいます。清正の騎馬突撃がもう、いや、マジで強いな。
上杉軍ちょっと一旦体勢を立て直さないとまずい。下がりましょう。いや、清正がいなくなってるしで、今な、ここでの騎馬突撃はきついぞ。こらえきれない。コブがギリギリ間に合った。危ない。いやー、秀吉軍も壊滅した。上杉軍も恐るべき強さだ。これは秀長に救援を頼まないとダメだな。撤退する。いや、上杉軍マジで強い。鉄砲隊もう一体入れとくべきだったかなっていう悔いがありますね。さすが謙信が残した屈強なる上杉軍。まあとりあえず籠城しよう。で、籠城してる間に秀長軍8000を救援に向かわせる。これで城自体は守れるはずだ。恐るべき強さでしたね。さあ、危なかった、危なかったんで、まあ九死に一生を得たというところかな。では秀長青木はじめ、軍団を再び分けましょう。まあ再生部隊と言っていい。秀吉軍が敗れてしまったものの、まあなんとかね持ちこたえたというところですかね。じゃあまた最前線に、移しましょう。海津城へ入ります。ここで善助と合流で、あとは前田家から高梨城を召し上げる。で、秀吉の城にしちゃいましょう。神前勝本に5000を与えて、前田にで、代わりにこの高梨城は我が城としてもらう。飯山城でしたね、ごめんなさい。あ、違う、筒井じゃないか、間違えた。前田ではない、筒井だ。まあ筒井の方が近いんでいいでしょう。まあ金5000は前田への引き上げということにします。小田が何も言ってこなくなってるからね、今は。さあ、屈強な上杉軍ですが、それでも武将の数は12まで減らしたか。だいぶ減らしてきてはいるね。北条城
北条城って前までだら読んじゃってたな。北条城も取れなくはないね、タイミング的には。取れるときに城を取るっていうのは結構重要なんで。そしたらしばらくここに滞在してる間に、ここも建設しておこう。清正って意外とっていうと語弊あるけど、普通に政治力も高いですよね。朝廷からか、金10万とか言うんだろう。ふざけんなよ、金10万。これで行部の賞だからね。10万プレゼントして、行部の賞。行部の賞は大谷義継が関ヶ原合戦時に拝命していた役職ですけど、10万払ってその程度ですからね。舐めてるよな。大阪城に退陣中の青木秀次隊、ここにはそうだな、建設で、とにかく金になるものをどんどん作らせていこう。市場だよね、市場。とにかく金だ、金。今金を奪われたばかりだからな、朝廷に。まあ、今回、せっかくっていう表現は適切じゃないかもしれませんが、大阪の方はしばらく動きはなさそうなので、これに乗じて一気に周りに市場、大市場地帯を作っていきましょう。で、一気に収入を増やす。劇的に収入を増やしましょう。市場が立ってないところには、もう市場を無細工と言ってもいいぐらいにどんどん立てていきます。で、ちょっとね、この単調な作業になっちゃうんですけど、一応ですね、今後のタイ旅行の話、全然最近タイ旅行行ってないじゃないかお前というところなんですけど、今のところゴールデンウィークまでタイに遊びに行く予定が実は、なくてですね、もチャンスがあればもちろん、タイ旅行に行く機会を伺おうとは思っているんですが、現状では一応、ゴールデンウィークに5泊6日でタイに行こうかなと思ってます。で、5泊6日のタイ旅はもちろんソロ旅なんですけど、帰ってきたら、1日だけ家で休んで、翌日から奥さんと香港に旅行に行く予定ですということで、ゴールデンウィークはかなり充実してるんですけど、体力的にもかなりきつそうだなっていうことですね。さあ、これで10人全員出払ったかな。金も20万あったのが朝廷に10万も持ってかれたのを差し置いても、だいぶ持ってかれたな。で、牛木城が河野家が持ってんの、これ召し上げだ、召し上げ、もちろん召し上げだ。理不尽だろうが何だろうが、すべてはこの秀吉の配下に加えない限り戦は終わらんみたいなことを、関ヶ原の映画の中で秀吉が言ってましたね。まさにその通り。だからな、どうしようかな。大河野が、年直が死んだ、道直かな。建設、もう建設ラッシュだな、本当に残念だけど、溜め込んだ金を全部吐き出していこう。お、影勝が来た。停戦を受け入れていただけないか。ノーだ。心中を申し込んでくるのならまだしも、ただただ停戦してほしいとは虫が良すぎやしないか。
体温じゃあまあいいでしょう。で前の長安はここで寺を建てて終わり。終わりおだけ金5000受け取ろうではないか。この桂王城は兼続しかいないけどむちゃくちゃ兵入ってるね。とりあえずこの桂王城は囲んでおく。桂王城に救援を出すことはできないからね、敵方は。さあちょっとじゃあ時間が長くなってきてしまいましたので、一旦ここまでにさせていただいて、次回この続きをやっていきましょう。もう本当に上杉軍影勝軍強かったですね。久々にまともな五分と五分の合戦で負けた気がするんですが、まあ、ただここは戦略的にはね、どんどこどんどこ上杉領を奪って力を削いでいっているので問題ないと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。